こんにちは。今日から始める安心着物、着物楽安こだまです。今日は以前に小千谷の吉新織物さんが、織っていただいてた、オーガニックコットンという自然栽培の、麻を使った、長襦袢で、そちらのものの、広幅のもので、以前のものは一尺幅で織っていたんですけど、まあ、今回は一尺一寸の幅で織ったものを、入手しましたので、せっかくだったら皆様にもご紹介したいと思って動画を撮らさせていただいております。で、こちらのオーガニックコットンの襦袢は、まあ、これが以前のものなんですけど、基本的に地風は一緒です。なので本来麻というのは、刈り取りをしますと、すぐ、お湯でこう煮てですね、でこう繊維を、成長を止める、でカビないようにするために、お湯で煮て、それを天日干しして、で、その上で一回漂白をして、染めるというようにしてるんですけども、基本的に今見ていただいたようにこちらのものはもう全くそういう無漂白で、自然の朝の、風合いだけで、織ったものなんで、お色面もこういう薄いクリームだけなんですね。で、今回上がってきたものはこうやって比べると相当ちょっと幅が広いと思うんですけど、まあこういう尺一寸幅で、男性の方でも十分で、女性の方の雪の長い方でも、十分作って袖幅が取れるように、したもので、今ちょっと下に置いてみますので、でちょっと角度を動かしますね。で寄ってみますと、こんな感じで、こちらのもので、尺一寸五輪ぐらいの幅があるのが見て取れると思うんですけど、まあこんな感じの広幅のたっぷりしたものなんで、まあかなり例えば雪が長い袖幅の、広い、女性の方や、男性の方でも、十分、作ってもらえるんではないかなというふうに思います。で、こちらのものは実際私も、まあ、作って、着てるんですけれども、非常にこうなんていうんですかね、柔らかくて、肌触りもいいですし、肌沿いもいいです。それからあと、絹の下に着ても、非常にこう沿いがいいので、割と私も冬場なんかでも、よく着ることがあるんですけれども、とても風合いは麻とは思えない、柔らかさっていうのが特徴ですね。で、先ほども言ったように通常の麻は、一回、漂白をして、さらに、染めたりするので、
少しこうちょっと生地が硬い感じがすると思うんですね。でそういうのがなくて本当にこれはしなやかな、柔らかいのが特徴で、実際今こう織り上がった状態を見ても非常にこうスベスベっとした柔らかい、素材ですし、これをあの水入れして、揚げるとさらにこう、柔らかいねっとりした、ものになるので、非常にこう、活躍するんではないかなというふうに思います。でこちらのものもまあうちではだいぶ長いことやらせていただいてるんですけれども、もうあの吉井さんの方でも、製造はしないということで、ちょっと残念なぐらいなものだなと。なんでこんなに、いいものが世の中で売れないのかなというふうに思う感じで、やっぱりなんか長襦袢っていうと、まあ、あの見えないところだから安くてもいいんじゃない、安くてそんなに素材が良くなくてもいいんではないかなというふうに思われると思うんですけど、やっぱりあのしなやかで、肌沿いがいい、生地っていうのは着てても気持ちいいですし、あとはやっぱり着姿非常にこうきちっと決まるというふうに思いますね。あのうちでも、あらゆる証券で、王城府や菱城府みたいなものをやるんですけども、まあそちらのものなんかも、実際皆さんこうサンプル的に、着ていただくとこうピッと決まって、形が崩れないんで、やっぱり値段はしてもやっぱりこういう襦袢の方がいいんじゃないかなということで、そういったものもよく売れるんですね。でやっぱりこちらの吉新さんの、オーガニックコットンの、オーガニックコットン、オーガニックの麻の襦袢も、やっぱりお召しになられた方は非常にこういい風合いで、今まで着てた麻とはもう全然こう比較にならないよっておっしゃっていただくぐらい、評判のいいものなので、まあ、こうしたものが、もうちょっと世の中的に普及するとありがたいなというふうに思うんですけれども、まあそんな感じで、うちでもよく売れてきた、こちらのオーガニックの麻の、お襦袢ですねの、今回は、広幅の尺寸一寸幅というものが出来上がってまいりましたので、動画を撮らさせていただきました。ということで、本日は、こうして広幅のオーガニックの襦袢が出来上がってまいりましたということについて、お話をさせていただきました。ということで本日も以上をありがとうございました。